こんばんは、速稼塾の久保です。尖閣諸島のことなんですけども、漁船が数百隻とかね、船籍前後退去して押し寄せるってことはどうやら、今のところないようですね。はっきりとは分かりませんけども。というのが、福建省が敏感な水域には行くなっていうね、なんとも曖昧な指示を出したようで、この敏感な水域っていうのが、空気を読めばね、尖閣諸島に当たるというふうに多くの方は、漁師の方は解釈して行ってないそうなんですよ。ただね、やっぱり武装船が出たり入ったりしてるのはあまり変わんないです。漁船が行ってないだけですからね。ですんでね、2016年みたいに漁船が何百隻でしたっけ、700隻とかドワーッと行くと、やっぱり日中関係が悪くなるとかね、台湾も攻撃的になってきたりとか、アメリカ側の本気度もありますんでね、そういうのを恐れて、今回はね、前言撤回と言いますか、なんともこういうことになったみたいですね。建前上は政府は指示を出していないけど、漁師が勝手に行ったみたいな形にしたいのか、曖昧な言い方をしたら漁師の方が尖閣諸島に偶然行かなかったみたいな形にしたいのかなっていうふうに考えますけどもね。その辺どうなんですかね。まだ情報が少ないんですけども、とりあえずは今日明日にね、もう海戦っていうことにはなかったかなというところでございますね。恐ろしいことは恐ろしいと思います。まだ全然危ない状況っていうのは続いてますしね。なかなかインターネットの検索をしてもあんまりね、これだってものが出てこなかったりするんですよね。もちろん想像で言ってる方はいますよ、結構たくさん。私も半分想像で言ってるんですけどもね。どうですかね。引き続き緊張して見ていこうかと思います。そうですね。ちなみにですね、中国漁船がその敏感な海域に出た場合は、港に帰ってきた際に罰金を科すみたいな形でね、牽制しているそうです。それから習近平国家主席なんですけども、こういったことを通じて、今の政権ではね、今の代表ではどうも中国を守りきれてないんじゃないかなっていうことで、どうも反発もあるみたいですね。その反発に対して習近平国家主席は粛清をもって範を垂れるという形を取るとは思うんですけども、それがですね、軍部からどうも異論が出ているそうなんですよ。で、あんまり軍部を抑え込みすぎると、もしくは無視すると、クーデターとか簡単に起きちゃうところですからね。ですんで、軍の言うことも聞きながら、なんとも距離を取っているところなのかなと思いますけども、なんせ情報がありませんので、なんとも分かりません。それでは今日はとりあえず、これといって大きな事件はなかったということですかね。失礼します。